行こうか。やりましたね。
さあマスティモン、その力を見せなさい。マスティモンの力で平行世界への入り口が開いた。ここを通れば別の次元時空へ飛ぶことができる。あなたの探し物はそこで見つかるでしょう。ヒゲデジモンね。しょうがないよリナ、またトレーニングしてあいつに挑もうよ。それはいいや。っていうか嫌。やるならブイブイ一人でやればいいじゃん。だって私テレビも見たいし漫画も読みたいし。何言ってんだよ。僕の力が奪われたままでもいいの？それはコマリング。どうしよう。君いきなり現れなかった？ポポポポーって。何イリュージョン系？ドッキリ系？カメラどこ？私かっこよく映ってる？君なんとか言いなさいよ。どういうことなの？ほらどうやら無事に次元時空を超えられたようね。私はそちらには行けないけれど、あなたのことはちゃんと見ている。その騒がしい子は白に見える。あなたの探し物について彼女に尋ねてみます。きっと導いてくれる。なんかよくわかんないところからよくわかんない感じで来たってことでしょ？わかった。本当はわかってないけど、とにかくアルフォース V ドラモンに会いたいのよね。でもって君もテイマーなんだよね。ワオナイスタイミング。バッチタイミング。ベリグーな君、ベリキューな私の助っ人になってよ。これからバルバルやっつけに行くんだ私たち。助っ人がいるならまた一からトレーニングしなくて済むし。じゃあ決まり、行こう。どこへって、そんなの決まってんじゃん。あっちのなんかうにゃうにゃっとしたとこ。バルバルのやつそこにこそっと隠れててさ、乗り込んでってボコボコにボコっちゃうわけさ。主に君が。ごめんね、リナっていつもこうなんだ。翻訳すると、この先に空間が歪んだような場所があって、その中にいるバルバモンを倒しに行こうって、そういうこと。バルバモンは七大魔王と呼ばれる究極体デジモンの一体なんだ。僕とリナは一度はバルバモンを倒したんだけど、復活したバルバモンにそれまで蓄えた僕の力をこっそり奪われちゃったんだ。だからバルバルをボコってブイブイの力を取り返す。主に君が。ではレロレロワールドから来た助っ人よ、私たちのリベンジバトルに付き合ってください。私溶けちゃった
がリナのパートナーブイブイだよ。改めてよろしくね。よーし、ブイブイも現れたことだし、パラレルワールドの助っ人もいることだし、やっちゃうぞ、ぶん殴っちゃうぞ。バルバルちゃんよ、覚悟しな。リナ、それじゃリナの方が悪者みたいだよ。